コトコトする氷のキーボードに感動しちゃった。どうも最高のデスク環境を作りたい気楽です。今では大人気のグラバスターシリーズで今回紹介する K1 アイスブルーは特に刺さるキーボード3つの推しを紹介するよ。まず氷みたいなキーキャップがとっても綺麗で、光らせるとライティングが反射して氷が輝いてるみたい。それに全体の色が統一されていて、個人的にサイドライトを光らせた時の見た目が優勝すぎる。しかもフレームはアルミでできているから高級感もあるし、右上にはノブを搭載していて音量調節もできるのがとても良いと思ったよ。そして打鍵音も落ち着いたコトコトで気持ちよすぎる。もちろん接続方式も有線無線を合わせた3種類、まるで氷の芸術品のようなキーボード。気になったらコメントからチャンネル登録も